さあそして4人目のヨハです。この平均台だけしか出てきません。ヤンボーといって、地元ではこの中国では大変な人気があります。昨日は平均台、この平均台で落下がありまして、個人総合6位に終わってしまいました。しかし一昨日の団体の時には全選手の中で一番高い 9.95 という得点をマークしています。はい、この人の平均台の見どころは、そうですね、途中で出技の1回ひねりが入ります。はい、1回ひねりから台をまたいで座になるんですけどもね、はい、そこが決まるかどうか、それから後転飛び伸身宙返りの連続、昨日そこで落下しましたのでね、そこが決まれば高得点が出ると思います。ここで、ね、これです。はい、決まりましたね。中国のヨハ、これも綺麗です。開脚ジャンプ高いです。ここからですね。はい、昨日はこの後このシリーズ連続で落下しました。あっと危ない、頑張った。やはり昨日落ちたところは心配なんでしょうね。1部から2部の減点があると思います。最後に後方抱え込み2回宙返りより、目標の得点は 9.95 です。9.95 はちょっと厳しいですね。そうですか。はい、現在3人を終わって得点が出ているのは、最高が北朝鮮のリ・チョンミの 9.95 です。これは片手からの伸身宙返り最初の部分ですね。はい、キレがいいというんでしょうかね。あ、ここですね。はい、1回ひねって、はい、開脚座の姿勢になります。手に加点がついてます。はい、ここですね、グラッとくるのはこの後。そうなんですよね。思い切って蹴ったんですけどね。はい、そして最後に後方抱え込みの2回宙返り、着地はいいですね。まあ、中国の政策に従ってと言いましょうか、一人っ子です、このヨハ17歳。1日にもう6時間から7時間は練習をするという。得点出まして 9.875 9.875、 9.9 台は出ませんで、現在4人を終えたところで第2位。やはり減点されましたね。あ、このグラッときたところね。はい、